右手遅くね。タンタンタン。いい、なんで止まるの？言ってることわかる？もっと上手に踊れるのにもったいない。埋もれてる子たちがあまりにも見てて多かったんで、すっごい危機感を持ちました。動きと息切れがちょっと動くだけで すごいのにびっくりしました。後遺症として残っちゃわないかなと、ちょっと頑張ってコロナを退治して治そうと思います。現役復帰はもう今すぐできない。やり方知ってれば絶対みんなもっとできるのに。レシーブ感のところに行けば世界に通用するみたいなバレエ学校を作りたいです。ロシアに行って学校に入って、卒業した後にロシアのバレエ団に入団したので、絶対に合ってるんだけど、本人からしたらそのなんて、まあ、だからそこすり合わせればいいんじゃない。ちゃんと踊りたいって思うじゃん。さすがに中2だよ。だからコンクールをやめてわが名を目指していくっていう話はもう完全マーヤももうそっちにシフトしてるということ。それともなんかそこがちょっとわからなくて、うん、その今やるべきことは一番そのわが名に入るための、例えばバーレッスン、センターレッスンとかっていうところを、だからもうビデオ撮って送らなきゃいけないわけだし、だからそこをもっと詰めなきゃいけなくて、できるだけ早く我が側に行こうっていう話をしてて、で、そのじゃあ短い期間でどれだけ上手になるかが大事な時に、え、バリエーションどうしようかなみたいな話をしてるから、だから、まあこれはもう一回間違いなく話さなきゃいけないことだし、私はずっとここって言ってなかったから、ちゃんと毎月行きたいんだよねってもう一回言った方がいいと思う。だから日本中のコンクール出てるダンサーがみんなじゃあマリンスキー入ってんのっていう。でも本当そうじゃん。だから積み上げてるものが違うんだって。そうだ、ね、本当に、まあ、必要なものが違うから。そう、必要とされてるものが、うん、私はロシアのバレエ団入団できるならどこでもいいんですけど、先生はすごいマリンスキーに絶対入るっていう言ってくれてるんですけど、っていうかもう入れるのかなっていう、その自分が入れるようなものとは思ってもないし、目指してもいいものなのかもちょっと分かんないんで、思うさ、マーヤの一番ここだからマリンスキーについていけると思ったと思って、どこなの？すごい顔も可愛いし、スタイルもいいし、あとは頑張れる、工夫できるとか、あとは言ったことをパッとできる。私がレッスンするときに、じゃあ例えばポーズ一つ見せますってなっても、一応世界レベルのちゃんと美しさは見せられてるはずで、じゃあそれを一発で真似してできる子ってめちゃくちゃいない。
このポーズするためにはこういう要素が必要で、こういう要素が必要で、こういう要素が必要で、こういう要素が必要でとか、もう細かいところから1から100まで教えてやってできるみたいなのが割と、それが普通。でも見よう見まねでやってもすごい上手な人、あれってすごいハイセンスな人間で、そのマーヤはそういう面も持ってる、ぶち上がると思うんですよね。ちょっとストレッチするでしょ、してきた、ちょっとするでしょ、してきてない、してきてない、ちょっとマイヤツボコの人ちょっと立っちゃっていいよ、立っちゃって本当にいいよ、全然、うん、立っちゃう。いや全然いい、いつもいなくても全く一緒だし、いない方がいい。前俺が言うとマイヤちゃんが集中できないかもしれない、変に積もられてるそれはあるかもしれない。喋ってなくても面白いですよ、なんか結構つまだよ、顔が面白いってこと。あのちょっとなんか、え、なんで奈々ちゃんとくみちゃんの弟こんな顔なのと思われてる。思ってる、思ってるな、それ。え、でもさ、思うよね、家族でもよく話すの、なんでたっちゃんだけ留守で真実だよね、違うこと。石井家で飲むときにこの話だよね。前の隣に顔並べてみて、ちょっと見たいかも。失礼します。やだー二倍あるじゃん。一回よく見て、ほら、マーヤの顔がいかにちっちゃいか分かるね。あの逆にアピールできると思う。あのマーヤがいかに条件いいかみたいな。すいません、条件悪くて。だって、本当でも、前は顔ちっちゃいんだよ。下の私の一回りぐらいちっちゃくない。本当だ。そう、くんちゃんの顔小さいんです。どんだけ顔小さいの。え、なんかさ、英単語とか覚えられる。いいね、前はおでこ狭いのいいね。違うの、バレエやってる子さ、おでこがさ、こうやってはげてきちゃうんだよね。みんな上げてるから。あんまさ、前髪上げるのやめてね。バイバイ。じゃあ、レッスン頑張ってね、まいちゃん。さっきもさ、ちょっと会議みたいなしてみんなで話してたんだけど、コンクールはそのオファーとかもらえるきっかけとかになったりする、まあ大事な機会ではあるじゃん、それでチャンスはつかみに行くものだけど、じゃあコンクール出てる人がさ、みんなマリンスキー行けるのって言ったら、そうなの、全然違うでしょ。もう立ち姿からとか、もう誰よりも綺麗じゃなきゃいけないわけ。例えばマリンスキー行くんだったら、ってなったら練習するべきはバリエーション、違うよね。そうだから、その我がの行くってなったら、バリエーションの練習とかバックするんじゃなくて、もう誰よりも美しく立って、誰よりも美しく足が前に出して、後ろに出して、横に出して、そっからだよ。だから本当に繊細になるけど、誰よりも美しく立てるのがいけない。絶対綺麗なところも誰よりも綺麗に、で、まあ、やわがなの手の使い方をしてるから覚えて。もうさ、小指のラインをこうでもないし、こうでもないし、小指のラインをしっかり保ってって言われるんだけど、その保ち方としては、ここが肩から来ちゃダメよね。そう、肩を見て鏡。今さ、ここにこうやってやろうとしたら肩どうなった？そう、なったでしょ？そう、じゃなくて、そこに固定した中で、だから、ね、腕をアンデダン方、ここさ、だからさ、こう入れるためには、アンデオール方向に使う、アンデオール、アンデダンって言われてるの。そうで、ここがちょっとアンデオールじゃないけど、そうって言われてるので、基本的に腕の固定っていうのは、アンデオールしてアンデダンしてアンデオールするとちょっと固定入んない、グッて。そうで強く使えるから。で、前さ、ここさ、普通の人より出てるから、この骨が、肘がさ、普通の人より下がってるように見えるから、まあそこはだから気をつけて、ちょっと人より意識して。で、指先ね、骨、いや今こっちしか見て、指先はよく言われるのが、これ親指ここをこうやって出しちゃダメって言われる。いい？で、よく言うの、手袋はめるときみたい、自然に、そう、そうそうそう、でくっつけなくていいから、
そうそうそう、前これこれ、こっからこの手首からさ、これね、いい、わかるでしょ、うん、この綺麗な自然な手がこうなったりとかこうなったりとか、結構みんなこうなってこうなってするんだけど、これができる日本人めちゃめちゃ少ないの。これがどこにいても崩れないで、でしょ、右も左も入ってってるでしょ、流れの中に指先があるじゃなくて、なんかもうここに分かる、フォーカス当たっちゃうの。それからさ、すっごいここ綺麗に使ってて指先も綺麗に入ってたらスパッと入れるじゃん。でもこれがさ、どう、なんかさ、見えるものも見えなくなってっちゃうぐらい指先ってものすごい邪魔をするの、動きので。これができるダンスさ、めちゃめちゃ少ないから超繊細になっていい、うん、そう、アローミジェとかしてます。そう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 、めちゃくちゃ消そう、見てこっちゃん一緒、ラインがやっぱ前上手だよね。あーもう、そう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 、ちゃんとこのラインが、そう、これ入りすぎないのよ、こっちね、そうが作れれば、手に変な癖があるとか言われなくなるから、気をつけて、いい、オッケー、お疲れちゃんでした。ありがとうございました。新しいの、いや、これで問題ないんだったらいい、別に。一回お茶をこぼして、あの先っちょが茶色くなっちゃった。どこ、どこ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 、全然わかんないんだけど、どこのこと言ってんの、どこあるんですか、わかります、お茶がこぼれてんの、あ、これこれ、違う違う違う、どれ、もう自分だってわかんないじゃん、これ何やってんの、いいから、そんなそんな、もう神経質なんだから、そんな気にしないで、もっと真っ黒になるから吐き潰して、じゃあこぼしたいの、それ戻るんですか、それみたいな顔、いいんだよ、なんかそういう楽しそうな空気のとこも大事なの。おやすみ、頑張ってね。外取りだっちゅうの、外取りだっちゅうの、わがままで心の中だけで抑えておけない、救急車を救急で呼び、もう一回踊ってほしいな、娘の踊ってる姿が一番好きなので、調子悪い時の自撮りたちを自分で見てると結構ない。